手島先生、本日もよろしくお願いします。本日もメルマガの読者様からご質問いただいております。ですね、僕はですね、ワークアウトして効果出てるんですけど、自分の彼女がですね、二の腕のたるみでこう悩みがあって、それはちょっと自分じゃちょっと教えれなかったので、その方があれば教えてくださいっていうことをいただいておりますので、よろしくお願いいたします。はい、この二度腕のたるみっていうのはですね、まあ女性にすごい多いあれですね、質問の、まあ、あの悩みですよね。はい、で、まあ二の腕のたるみっていうのを、まあ、男性はほぼ興味がないと思うので、まあこれを見ている男性の方っていうのはですね、二の腕のたるみはまあ興味ないからいいかって思う人も多いかもしれないんですけども、はい、まあせっかくワークアウトしてるわけですから、こうやって例えば女性にどうやったら痩せられるのとかって聞かれる機会は多いと思うんですよね。その時に二の腕って人も絶対出てくるので、はい、まあ聞いといてちょっとワンポイントアドバイスみたいのをしてあげられると、あの話が盛り上がったりとか、はい、まあ何かいいことが起きるかもしれないので、はい、ぜひ男性の方にも聞いていただきたいと思いますね。で、まあまず二の腕っていうのはですね、上腕二頭筋、この前の近くの方なので、はい、なんか上腕二頭筋っぽい響きですけど、実は上腕三頭筋のこっち側ですね、後ろ側の腕のことを二の腕って、まあ日本では言いますので、この二の腕がこうたるんでしまう、タプタプしてしまうっていうのが結構女性の悩みだったりするんですよね。はい、で、まあ女性の悩みの、まあトップ3には大体入っていきますね、その体型的な悩みの。で、まあ二の腕っていうのはですね、なんでそんなに気になるか。結構痩せている方でも二の腕っていうのがたるんでしょうがないっていう声はよく聞きますし、で、まあ簡単に言うと、この上腕三頭筋なんで、上腕三頭筋のワークアウトだけやれば、二の腕のたるみは取れるんじゃないかっていうふうに思う人もいるんですけども、はい、まあ、それでもある程度の効果は出るんですけども、実はですね、この二の腕のたるみっていうのはですね、全体に太りすぎてはしょうがないですけども、全体にそこまで太ってないのにたるんでしまうっていうのは、ここだけではないんですね、原因は。実はですね、これはたるんでしまうっていう理由はですね、筋肉っていうのは、まあ、脂肪と違って、その場にとどまる性質があるので、筋肉の量が脂肪の量を超えていれば、脂肪に対して筋肉の量がある程度の量があれば垂れ下がらない。で、三頭筋が足りなくて脂肪が多い場合は、三頭筋が垂れ下がってしまうのでタプタプするんですけども、それだけじゃなくてですね、実はこの脇の下のこの大円筋とか、背中ですね、背中の筋肉が、衰えていたりとか、この肩のリアデルトっていう肩の後ろですね、筋肉が衰えていると、結局ここの肩が下がって、ここが下がることによってこれが押し出されてしまうので、余計ぷよぷよしていくんですね。ここは手を閉じた時にぷよぷよ感が余計目立つというので、はい、この背中とこの肩の後ろ側の筋肉と腕の筋肉、上腕三頭筋の筋肉を、まあある程度使ってあげるっていうのが大事ですね。で、特に上腕三頭筋っていうのはですね、これは人間がこの上腕三頭筋とリアデルトとこの肩の後ろですね、これは特に、人間が四つ足から二本足で歩くようになって、そんなに普段使われなくなっている筋肉になるので、余計その、激しい老化というか、まあ、退化が激しくなる場所なんですよね。そうするとですね、まあ、全体的に、例えば運動したりとかして、ホルモンが、活性化したりするんですけども、筋肉のホルモンっていうのは、筋肉を成長したりとか、痩せたりするホルモンっていうのは、大きく分けて2種類ぐらいあるんですよね。で、それどういうことかっていうと、全身をくまなく回って代謝するホルモンと、この一個の、場所に留まる、ホルモンっていうのがあるんですよね。まあ、ペプチド系ホルモンって言うんですけど、この細胞を、こう、超えられないので、この、ある一定エリアにしか留まれないホルモンっていうのがあるんです。その中で成長因子とかいろいろ筋肉を育てたりとかする、ホルモンがいろんな数種類あるんですけども、この場所でしか、活動しないっていうホルモンはですね、使われない筋肉が結局、退化したりとか、たるんでしまうっていう原因になるんですよね。はい、ですから、この上腕三頭筋とこの二の腕っていう場所はですね、本当に、普段の生活であんまり使うことがないので、これを使ってもらうことによっても、その活性化がして、ちゃんと引き締まってくれるので、上腕三頭筋のワークアウトを、まあ軽いダンベルでもいいので、定期的に行ってもらうということと、あとそれでも効果が出ない場合はですね、肩の後ろと、この背中の部分もちょっと使ってあげるということで、よりそのたるみが取れるので、その3点ですね、こことここと、ここ
もしやってて効果が出なければ、まず三頭筋のワークアウトをやらせてみて、効果がなければ、このリアですね、リアレールとか、まあ、大円筋とか、ザットプーダーとかもあるんですけど、まあ、下から引くのでもある程度は鍛えられるので、そういった種目をですね、この筋肉を使ってあげるということで、解消できる可能性は高くなりますね。ただ、全体的に太っていってたら、二頭の腕もたるんでしまうので、まあ、全体的に太っている場合は全体的に痩せることが必要ですけども、ある程度痩せてて、しかも運動もちょっとやっているのに二の腕のたるみが取れないっていう場合は、その部分的な成長因子を促してあるために、その三頭筋のワークアウトをするのと、そこに、付随して近くにある筋肉、この押し出してしまう、腱を作る筋肉も引き締めてあげるっていうのが重要ポイントになりますね。これは女性にいたら喜ばれますね。そうですね。まあ、あんまり細かく説明してしまうと、多分聞いてもらえなくなると思うので、説明するとき、まあ、例えば、これを、見ている男性が女性に質問する、されたときは、さらっと、まあ、二の腕の運動はこんなのがあるよって、それダメだったら、こことここもやったらいいよぐらいにしてあげた方が聞いてもらえると思うので、あまりこういう細かい理論を言うとですね、そこでもう話、めんどくさい人って思われると思うので、理論的には自分だけで分かってて、それを、簡単に説明してあげられるようになってあげるといいかなと思います、ね。なるほど。まあ、目的はあれですもんね。女性の場合、その理論を知るっていうよりは、そうですね。このたるみを取りたいだけですからね。そうですね。ですから、その教える側の人が分かっていればいいことであるので、その聞かれたら、これやってみなっていう感じでやってあげると、まあ、中には、なんでって聞いてくる子がいると思うんで、その時に教えられたらもっとかっこいいですから、そういう知識を持っている方がいいと思いますけどね。困りました。今日はなんかいろんなところが勉強になりました。はい。本日もありがとうございました。はい。